今日は2019年の3月31日16時57分です。寝坊した。おはよう。昨日のんちゃんと電話いっぱいしたよ。あ、バカありがとう。おはよう、みんな。寝坊しちゃったよ。どうしよう。後合流かな。今起きたわ。おはよう。おはよみんな満足。ちょっと待ってね。寝坊しちゃった。今日ね、写真撮る予定だったんだけど、アートワークの方の動きで寝坊しちゃったよ。間に合わねえな。途中合流かな。ちょっと待ってね。これもどうしていいかわからん。今向かった方がいいのかな。あ、全然目が見えねえ。全然目が見えねえ。見えた。悪くなってるな。何に？アートワークだね、アートワーク。アートワーク。ああ、大変やな。ああ、解放お疲れ。え？詳細はツイッターに上げてる？え、謝罪とか別にいいよ。っていうか、解放、何なの？何？セックスしてくださいってあれ何だったの？解放。起きたら。解放とセックスしないよ。何だったの？どうしたの？なんで俺が解放とセックスしないといけないの？なんか解放から「和道さんセックスしてください」って。俺解放とセックスはしないよ。なんかよく分かんなかったな。いや、解放か。いや、さっき起きてなんか解放からいっぱい LINE 来てて、なんか「はい、私を穴に使ってください」って書いてあった。あれどういうこと？
よくわかんないよ。おはよう。受けるよね。うん、ちょっとメガネ洗ってくるね。泣いてるワトさん見て母親なのに抱きしめたらと思って、ああ、ありがとう。いや、セックスはいいやありがとう、セックスはいいや。解放がな、可愛かったら最高だったんだけどな解放が可愛かったら最高だったんだけどな。俺にもね、おいや、女としては解放見れねえな。解放が可愛かったら、いや、解放が可愛かったらそもそも俺のところに来てないっていうね、複雑だよね。あ、解放なりの優しさだったんだ。そっか、いや、いいよ、大丈夫。うん、ありがとう。優しくはありがとう、お断りします丁重にお断りします。いらない、えい。いや、痩せても別にかな、うん、痩せても別にって感じ。なんか解放をそういう目で見てない。ニンニとかも別にあれなんだよ、ビジュアル的に俺全然セックスできるんだけど、なんかね、そういう感覚じゃない、もう家族みたいなもんだから、ニンニとか解放とかって。なんかもう、なんだろう、兄弟とセックスしたいとか思わないじゃん。そういう感じに近いかな。わかる？なんかもう違うんだよ、そういうんじゃないんだよ。家族とはセックスしないでしょ。そうそうそう。いや、仲間とはセックスできるね。俺は仲間とはセックスしないといけないと思ってるね。でも綺麗な人でも性欲湧かない人っているよな。確かに。
や、なんだろう、いや、男と女が本当に分かり合う、男と女として本当に分かり合うんだったらセックスしないといけないと思ってるね。ていうか自然とそうなると思ってるね。休日なのに2日連続雨、うん、雨降ってるね。ワード2、性欲ない女はつまらない。おお、名言だね。性欲ない女はつまらないか。どんなに美人でも意味ない。あーでも美人、髪型すごい。そう、寝起き、寝起きだよね。コーヒー飲んじゃおう。あ、コーヒーあと2本しかない。コーヒーあと2本だ。1日4本ぐらい飲んでるからね。超ヘビーでずっと飲んでるもん。早いよ俺、もう終わり。10日ぐらいでなくなっちゃうね。早いよね。日報つけるか。昨日なんかアイテムいっぱいもらってたよね俺。また来月も生かしてもらってるな。あ、そういうことか。ブルー抜けてないよ、全然抜けてない。もう固定化はしてるかな。こっからゆっくり抜けていく感じだと思う。村さんのおかげかな。村さんいいね。村さん大活躍。久しぶりの日曜日休日、よかったね。いらっしゃい。
わあ、いてまいりがとう。お疲れ、リコタン。いや、あのね、開いてるか開いてないかとかじゃないね。開いてるか開いてないかは、まだ寝起きでボケボケしてる。あんまりね、気にしなくていいや、そこは、みんな。もうね、どうしようもないから。もはや、我々が思ってるよりも、人生は複雑らしい。考えないことにした、俺は。考えてもしょうがない。気にしてもダメだね。開いてるか開いてないかで言ったら開いてんじゃないの。昨日ちょっとね、いろいろ確信に変わったね。もうダメだと思ったけど、いろいろ感じたから。もうコントロール不可だな、ここまで来ると。コントロールしようとしていけないんだよ。心なんだよ、心。そう。自然のままに。でもね、いろいろとその分かってきたよ。心の壁だ。るがままにね、心を使えばいい。ハニーラテさんいらっしゃい。昨日、泣いた、別れた、遅刻した。で、今、スタッフさんみんなに電話とかメールした。寝坊しちゃったっつって。かわいいでしょこれ。牙かわいくない？ペリさんいらっしゃい。キバキバ。キバ生えてきたの。キバが生えた。キバ。キバだよ。何のために？かわいいから。 歯のファッション。
可愛くない？キューバ可愛いよね。キューバ可愛いよね。で、可愛いよね。あ、口全然閉めづらくないよ。口全然閉めづらくない。ほら、いい。ほら、いい。全然大丈夫。あ、連絡来た。俺今からあれだわ。ちょっとアトリエの方に行かないと。アトリエの方に。ちょっと移動するわ。アートワーク。今アートやってんだけど、寝坊しちゃったよ。ちょっと行ってくる。写真、簡単に言ったら。写真なんだけど、いや、アートってからかよって。最近ずっとアートばっかりやってるよ。まあ、じゃあ5分したら行くか。映画はまたちょっと別かもしんない。映画を教わってるんだけど、その人に。あれはそう、別なの。なんか個展開いたりとかするんだ。なんか別名義でやるからあれなんだけどね。ちょっと行ってくるわ。最近配信外で生きる場所がね、いろいろとできてきた。不思議ー。
不思議。あーで、のんちゃんとは昨日話し合ったけど、ちゃんと別れたよ。より戻そうって話したけど、もう嫌だっていう話で。のりことはちゃんと別れた。俺は別れたくなかったけど、やっぱり嫌だって。猫マ好きとか嫌だからって。うん。だから、それだけ覚えといて。うん、ありがとう。パフェありがとう、解放。のんちゃんとお別れだって。愛想尽かされたね。簡単に言ったら。より戻したいって言ったけど、やだって。ありがとう、ペリフ。のんちゃんはいい女だったよ、ちなみに。そうね、そうね、そうだね、じゃあ行ってくるね。お疲れ。行ってきます。行ってくるね。はい。まだできてない。でもコツは掴んできた、なんとなく。多分夜中にやると思うよ。1日の夜中にやると思う。お疲れ。行ってきます。